今日は自動浮きを使おうと思う。風が強い。ニューアイテム、その1。安い竿。ニューアイテム、その2。自動で合わせてくれる浮き。このストッパーは持っていないし。風が強い。今日、これは使わない。普通の玉浮きでメジナを狙います。網エビ。粉。ベラだ。フグがいる。スケーサをイカにしてみます。本命は、ネザかな。ピコピコー。ヒット。ベラかー。100均のお玉は、ダメだな。ぐにゃぐにゃ曲がる。波が高くなってきた。イカ、がなくなった。セブンに行く。
可もなく不可もなく。ベラ2匹じゃ終われないです。玉浮き釣りは、やめる。全力で根魚を狙います。何も釣れません。嘘でしょ？大波です。今夜は風が弱まる予報だし。夜は、干潮。なんとかなるかな。本命は、メジナ。一応、自動浮きを持ってきたけど。もうすぐ夜だし、波が高いので、今日も使いません。風はないけど、波が高い。当たり。ヒットだー。魚はどこ？巻き巻き。小さいムラソイだな。ヒット。今だ。干潮になったので、水しぶきが上がってこなくなったけど、波は高いままだぞ。釣れたのは、4時間前のムラソイのみ。波がうざすぎ。手形？私の手形だ。
ご視聴ありがとうございます。あの自動浮きは最先端のアイテム？それとも、ただのゴミ？